月にですね、ちょっと卒業予定ということで、今から小川優子をフューチャーした曲を1曲やりたいと思います。緊張する。小川優子やめるの？優子、優子の話はもうしたやろ、1年まで。それはもうちょっと住んでるからな。では続きましては昭和48年です。ちょっとゆっくりした曲になりますけれども、いいですか皆さん。では小坂明子さんのあなたでお願いいたします。小川優子、まもなく卒業でございます。ありがとうございます。